正式に告知されるまでちょっと異常値だった期間が2ヶ月ちょっとあったんですよ、うん、あの画像に映んないっていうのかな、血液検査だとほぼ確実なんだけど映ってないと、はい、ないわけないとは分かるんだけれど実際目で見えないからどういうことっていうもうその覚悟ができる期間があったから、なんでも何にもはっきりしない方が不安定で、うん、その時は逆に2ヶ月経ってたんでほっとしたっていうか、やっぱり1回目の手術でやっぱうまくいったわけですよ。でそうするとなんか勝ったみたいに思っちゃって、で1年も経たず10ヶ月ぐらいで再発した時にそっちはきつかったですね、うん、みたいな、どうせ再発してまた悪くなるんだったらやれることやっちゃえみたいに、うん、こう思ったりもしたんですけど、もうそこからずっと再発なんで、うん、だからなんかやろうと思ってもできない、うん、だからやろうと思ってできない落ち込みをどうやって吸収するかみたいなのはかなり変わったかなと自分でも。良くなることを目標にするんではなくて、なんかまだやり残してとかまだできることいろいろあるんじゃないみたいに思って生きるようにしようと思って、うん、僕はねドヤフェスっていうイベントをやってるんですよ。まあ僕が入院中にやっぱり音楽で支えられたなっていうのがあって、あのじゃあ自分が演奏するのを昔やってたんでやろうと思ってももう無理なんですよ、正直。もうギター重たくて弾けないしって、うん、でもなんかイベントやることはできるかなみたいなのと、これからがんになる、かもしれない人に向けてっていう趣旨でイベントをやってるんで、あの一番不健康なミュージシャンがそこに反応したら面白いなみたいなので不健康そうなミュージシャンも口説いてもらって出てよっつって、うん、そのお客さんとかもほとんど患者じゃないんで、あのそんななんだみたいなのとか、あの検診で引っかかったっつうと電話くれたりとかするようになってきて、まあ、それがまあ今生きがいなのかなと。病気になると自分自身がなると自分自身に降りかかってきたことってめちゃくちゃ勉強するんですよね。知りたいじゃないですか。で勉強しものすごい勢いでこんなに俺勉強できたのかぐらい知識って入ってくるんですよ。やっぱり死ぬと思うと、だから治療法だとか血液検査はどこ見りゃいいんだとか、でもすごく知識はつくんだけど、知識をつければつけるほどなんか間違った使い方すんなよみたいな、うん、要するに知識がつくと、まあ、医者と喧嘩の材料にしたりとか、それも違うんじゃないのと、うん、でもって、まあ、持ちは持ち屋だからもう任しときゃええじゃんみたいな、うん、でもだから2人に1人がなるって言ってもほとんどの人ならない、2人に1人に入ってると思い込んでるから、うん、要するに検診行く時にみんな 2,3 日前から酒抜いていく人多いじゃないですか。アホちゃうかみたいに悪いとこ見つけに行くんだったら前の日まで飲んでいってその方が早く見つかるよってそうしないでしょ。だって1年に1回でしかも忙しくて2年空けちゃったらあっという間に進んでる可能性があるんだったら、悪いとこ見つけてもらったらラッキーと思うのが大事なのに、なんか学校のなんか成績だと思って、あーオール A とか、なんかもないよね。それで安心して2年3年行かない人が特にミュージシャンに多いんですよ。